くまモンの熊本ラーメン、レトルトノンフライ、焦がしニンニク風味、黒麻油入り、いつきですか、レックラーメンの熊本県営業部長のくまモンだもん。311キロカロリー倍やし、622キロカロリーうか、海苔入れすぎたかな、ちょっとな、食べよう。いただきます、いただきやっする、紅生姜とごまと海苔、うん、うまい、あ、うまいわ、マルタイラーメンみたいな、やっぱな、これはベックラーメンって、濃厚、もっと混ぜた方がいいかな、どうなる、決まった、ライン、なんか白くなったらちょっと紅生姜うまいな、火が通って、ベックラーメンやし2玉なんやろうけど、分けてなかったな、食えたら帯してなかったな、バベックだけになよな、2人で食えっちゅうことやな、あら、そういうことか、 1.5 と 0.5 とかそんなのできるか、帯なってないから、まあ帯なっててもできるけどな、2人でこの一袋食べなさいみたいなのかな、ラーメンうまいな、子供がワイワイ言うとんな、88g だよな、麺 100g はない、2玉で 176g、 麺2玉で 150g か、麺にじゃ 75g、
美味しかった。お疲れ様でした。うまかった、そんな濃厚かなと思って、そんな濃厚でもなかった。大体食べてても濃厚かなと思って、焦がしニンニクとか焦がしニンニクニンニク風味、ニンニクじゃないか。麺、小麦粉、食塩、卵白、卵白粉、卵白粉末、卵白粉末か。食塩、植物油脂、畜肉エキス、ポーク、土、香辛料、粉末醤油、粉末醤油、あれ、あの粉に入ってきた。タンパク分解物、加工全部、調味料、アミノ酸糖分、炭水、カラメル色素、口なし色素、酸化防止剤、ビタミン E、酸化防止剤、ビタミン E の加工、原材料の一部に小麦、大麦を含むか。うまかった。